こちらは高木商事さんの方で作ってます新しい形の自動販売機とセットになったデジタルサイネージっていう形の商品を説明させてもらいます。まあ、簡単に言いますと、このガラス面に見えづらいっていうのをなくして省エネで簡単に広告を入れることができるっていう商品になります。で、基本的にはいろんな公共施設ですとか駅ですとか、そういうところに置いていただくっていうのが一番の僕らの目的なんですが、そこで、まあ、基本的にはいろんな会社さんの CM 広告を流すことができると。で、それも簡単に作ることができるっていうのが、まあ、これが持っている機能の一つです。で、災害時にはこれが切り替わって避難経路、ここからどうやって逃げますよとかっていうのを出したりですとか、あとは、まあ、今後のことなんですけど、オリンピック情報を流したり、いろんな例えば地震情報を流したりっていうようなことを可能にできるシステムがこの中に備わってます。まあ、あとプラスで言いますと、このビーコンっていうものをこの機械の中に入れることで、ここについてます防犯カメラ、これからいろんな形で広げていけるんですけど、まあ、基本的には防犯用のカメラとして常に使うこともできますし、このビーコンっていうのを使うことで、まあ、契約したお客さんっていう縛りはありますけど、それを持った徘徊のおじいちゃんとかがここを通ると、それがデータとしてここに読み込まれて、ああおじいちゃんここを通って行ったんだなっていうのを確認したりすることができるようなシステムも入ってますよという形になります。このシステム自体単体では逆に言うと機能しないっていうふうに思ってまして、まあ街とかいろんなところに広がることによって、この情報を共有できるっていうところが増えてくると思うんで、まあいろんなところに今後僕らが目指しているのは設置をして、みんなで情報をうまく共有できるっていうようなことを目指しております。